はい、場所を変わって正面側ですけど、前回の段階で、この水温計と中の電源のところについている温度計がどういうものなのかがよく分かんなかったんですけど、まあ蓋を開けて確認してみたら、純粋にこれ見て分かる通り線が1本しか出てなくて、どうしたもんかなと思ったら、純粋にボタン電池で動作するタイプの温度計だったみたいで、まあ中を開けてみたら一応電池も入ってて、電池の裏に紙が挟んであっただけなんで、紙を抜いたらまあスイッチを入れることもなく勝手に動き始めちゃって、電池が切れたら交換というイメージになるんじゃないかという感じですね。なのである意味温度は目で見えるだけで制御には全くフィードバックされないので、温度が上がりすぎたら自分で止めるということになるですね。で、あと問題が何箇所かあったのは、まあこの辺のスイッチ類がそもそもちゃんとネジで止まってなくて、スイッチ本体ごと回るっていう現象が生じてたんですけど、とりあえず昨日ネジを全部締め直したので、スイッチとして機能するようにはなりました。で、操作パネルもですね、まあ、ちょっとフィルムが浮いてるのが気になるんですけど、一応このなんて繋がってない、まあ、ついてるだけで繋がってないスイッチは、まあ後で有効活用させてもらうとして、回路的には問題なさそうですね。ああ、ちなみに温度計は、センサーの温度計はなぜかこのファンの上に貼ってあるんで、うん、排気の温度を測ることにそんなに意味があるのかっていう気もするんですけど、まあ、大きな問題にはなるところじゃないのでいいかなって感じ。